い、どうも、バイス TV です。今日はね、コメントで、いろんなスマートウォッチで、このバンムーフのロックを解除する動画見てみたいですっていう、コメントいただいたんですけども、すいません。僕、そんなにスマートウォッチいっぱい持ってなくて、確かにアップルウォッチ以外も持ってるんですけども、もうね、なんかどっか行っちゃって、もう今使ってないんですよ。今、アップルウォッチしか使ってないので、アップルウォッチでどうやってこの、バンムーフのロックを解除するのかっていうのをやっていきたいと思います。で、大前提としてね、聞いていただきたいんですけども、そもそもね、もうほんとスマートな自転車なので、そもそもスマートウォッチとか、あとスマホを取り出す必要がないんですよ。まあみんなポケットに、もしくはカバンの中に自分のスマホ入ってますよね。で、この自転車乗るときって、そのスマホごと自分の体近づきますよね。で、その状態で、このボタン、押して5秒以内に後輪を動かせばこうやってロック解除されるわけなんですよ、ね、だからスマホ取り出してバンムーフのアプリ立ち上げてでロック解除って押せばこのボタン押さずにロック解除ってやってからこの自転車を動かせば5秒以内に動かせばロック解除されるんですけどわざわざそんなのする必要がないんですよね。でただねなんか周りに人がいてねちょっとどやりたい人よくわかんない話ですけどちょっとかっこつけたいなどやりたいなって人はスマートウォッチをこうやって立ち上げてでこれバンムーフのアプリこうやってありますよねこの黄色いやつこれを立ち上げると。ね。で、これをね、ピッて、触ると、あとこうやって、後輪を動かすだけで、ロック解除されるっていうやり方もあります。だからこのボタン押す必要ないんですけど、でも、こうやって、スマートウォッチこうやってアプリ探して押してとかってやる手間すらめんどくさいので、もうただ単純に、スマホがポケットとかカバンに入ってるのはもう当たり前なので、この自転車に近づいて、このボタンを押すと。で、後輪を動かすと。たったそれだけなんですよ。ということでね、ま、ぜひね、人前でどやりたいなって方はね、このスマートウォッチからこう、ロック解除って押してから動かすと。うわ、かっこいいってなるんじゃないかなと思います。ということでご視聴ありがとうございました。